南海本線の堺駅にやってきております。この川沿いを向こうに向かって歩いていきます。ここに見えてるのが立川の水門です。ここにこんなものが書いてました。以前紹介したことはあるところなんですけど、この旧堺灯台、この場所までは 750m 先にあるそうです。私の後ろ奥の方に旧堺灯台があります。ここから向こうにつなぐ、プロムナードが以前からこういう風に作られていました。もう一つ、こちらも以前紹介したことがあるんですけども、龍女神像という像が立っています。その像につながる道がここからはなかったんですけども、7月に新しくできまして、それがこちらです。この道が新しくできました。新しくできた方、こちらのプロムナードを北鳩町まで歩いていきたいと思います。堺急行をぐるっと歩くことができます。後ろに見えてるのが、有名なホテルアゴーラリーゼンシーのホテルがあって、その右手に見えるのがさっき紹介した水門のところです。ここは北鳩町から見た、エリアの全景になります。ずっと今歩いてきたんですけども、ここから先が立ち入り禁止になってまして、で、一応9月には完成予定だったんですけども、ちょっと遅れてるみたいです。なので、今の現時点ではこの先は行けません。で、完成したらここからまたずっとそこまでね、つながると思うので、また完成したらいつかね、その先を撮影してみたいなと思います。はい、今のところはこんな感じです。今後ろに見えてるあの龍女神像までは、なかなかたどり着くことが今まではできなかったんですけども、これが完成すると、すぐ行けるようになるのと、あと旧堺灯台からもまたぐるーっとつながる感じになるので、どっちも見ることができやすくなりますので、またここが完成したらぜひ皆さん遊びに来てください。アクセスは、南海本線堺駅から川を海側に歩いてきたところすぐのところになります。結構分かりやすいと思うので、また調べてね、パッと来れるところなので、ぜひここを散歩道として使ってください。はい、以上です。ありがとうございました。